どうも、チルミ FC の田中です。よろしくお願いします。チルシーがエバートに一度で負けました。あいっはいはいということで、原因追及していきましょう。原案一つです。ウィンガーの層が薄いということで、今日の動画はチェルシーのウィンガー補強候補まとめてみます。これしかないでしょう。そうですね、エバートンの堅い守備、高い守備に対してもクロスゲージャー勝てないよ、うん、やっぱウィング必要ですね、うん、エイブラハムがウィングじゃダメだろ、うん、エイブラハムがウィングしたいか。エイブラハムウィングなんもせん、うん、マジめっちゃ下がってボール受けてたもんな。いや間違いない。ウィンガーの補強がちょっと必須な感じになってきましたね、うん、冬の補強、まあ、怪我ってのもあったんですけど、ということで今日はウィンガーの補強候補まとめてきたので紹介していきたいと思います。今回は7人選びました。7人選んだので、うん、7人1人ずつ言っていきたいと思います。1人目はですね、クリスタルパレスのエゼ選手ですね、はい、エゼは今22歳です。今季7試合に出場して今1ゴール2アシストの活躍をしております。チャンスメイクですね、16チャンスメイクしてるんですよ、うん、でキーパスも14本出してて結構得点に絡んでるっていう印象ですね、うん、まあ、彼は、仕掛けることもできますし、フリーキックや、まあ、コーナーキックも結構いいキック持ってるので、彼が入ってくれれば、まあ、後半からの出場でもかなり違い出してくれると思いますし、まあ、スタメンで出てももちろん、活躍できると思いますし、なかなかいい補強になるんじゃないかなと思っております。ただ今季、クリスタルパレスに加入しているのでちょっと移籍は難しいかなと思っております。次ですね、次は、リーズのハフィーニャ選手ですね。ハフィーニャ現在24歳ですね、7試合に出場してて1ゴール0アシストですね。前節決めてましたね、シュート。彼はマフレーズみたいなタイプで、まあ、右から左利きでちょっとくねくねしたドリブルで仕掛けていって、うん、でまあ、ゴールも狙えますし、キーパスも出せますし、まあ、クロスも上げれて、結構リーズの中でも異彩を放っている選手で、まあ、この選手がウィングとして入ってきてもちょっと面白いんじゃないかなと思いますね、うん、シエシと、まあ、似たような感じなんですけど、シエシはクロスで、まあ、ハフィーニはドリブルで仕掛けていくって感じですね、うん、次はですね、ウルブズからペドロ・ネト選手ですね。ネットは身長172センチで12試合に出場して3ゴール2アシストしております。キーパス22本でチャンスメイク24本、ドリブル成功率 49% ですね。意外と低いですね、まあ、カウンター重視っていうのもあると思うんですけども、まあ、彼もなかなか、攻撃得点に絡んでるシーン多いと思います。ネットは20歳で結構まだ若いんですけども、まあ、かなりウルブズの、3トップですかね今は、まあ、ポデンセ、ネット、トラオレ3人でもうドリブルゴリゴリしていくうちの中の1人で、まあ、左サイドで左利きで結構縦に速いドリブル得意なんですけども、まあ、彼は1人でカウンターできるくらいのスピードありますし、ボール持てますし、でシュートもいいシュート持っているので、結構ネットあたりはなかなか入ってくれると面白いんじゃないかなと思っております。でこっからですね、こっからはもう有名なとこ行きますよ、入荷するからサン・マクシマンですね。サン・マクシマン23歳ですね今、身長173センチ、今季8試合に出て1ゴール1アシストですね、もっと彼はまだゴールも得点もアシストももっと重ねていけると思います。キーパス7本、チャンスメイク8本、ドリブル成功率は 66% ですね。まだなかなか調子上げてきてないかなって感じですけども、彼はもう間違いなく、素晴らしいドリブル持ってますので、サン・マクシマンはもうみんな知ってると思うんですけども、もう一人で持っていけて打開できて何でもできちゃう、もうやばいやつですよ。かなりドリブル上手いですし、緩急もすごいですし、もう何でもかんでも一人でできる、まあ、トップ下もできますし、まあ、ウイングももちろんできると思うんですけど、もうビッグクラブで挑戦もちらほら耳にしてるので、まあ、ここでチェルシー入ってきてもなかなか彼にとってもいい経験になります、なると思いますし、今の即戦力としても、活躍できるんじゃないでしょうか。次はですね、アストンビラからグリーリッシュですね、はい、僕の好きなグリーリッシュですよ。第5位だったグリーリッシュ、そう、うん、好きな選手ランキング第5位なんですよ、うんうん、グリーリッシュ来てくれたらもう激アツですね、うん、
グリーリッシュですね、身長175センチで、今季は10試合に出場して5ゴール5アシストでもう素晴らしい活躍しております。でキーパスなんと29本、チャンスメイク34、すごい。ドリブル成功率 67% ですね。彼はすごいですね、だいぶゴールに絡んでますね。ドリブルで持っていきますし、アザールみたいな感じでファウル受けやすい、まあ、ドリブルするんで、まあ、際どいところで、まあ、ファウルももらえますし、まあ、ペナルティーエリアでも、どんどん仕掛けていける選手ですし、まあ、視野も広いんで、まあ、いいドリブルしながらいいパスも出せますし、まあ、フリックとか、まあ、本当アザールに似た感じですよね。今シュートも打てますし、まあ、かっこいいし来てほしい、グリリッシュ取りましょう、はい、ただ彼はワンクラブマンでアストンビラずっとちっちゃい頃からアストンビラにいるので、まあ、移籍はちょっと難しいんじゃないかなと思ってますけど、まあ、シティとか狙ってますし、去年はユナイテッドの噂あったんですけども、まあ、チェルシーここでランパードの力で入ってきてくれたら、まあ、かなり僕としては嬉しいですね。なんですけど、まあ、一番現実的なとこ最後いきたいと思います。クリスタルパレスのウィルフレッド・ザハですね。ザハは今28歳なんですけども、ザハはですね、身長180センチ、今季はですね10試合に出場して7ゴール2アシストという素晴らしい結果を残しております。チャンスメイク15、キーパスが13で、ドリブル成功率は意外とこれ低いんですけど 45% ですね。まあユナイテッドにもいた経験ありますし、まあ、彼は28歳、プレミアでの経験は長いので、まあ、すぐに順応してくれると思いますし、 もちろん実力はもう知っての通り、もうチェルシーでも全然やっていける実力あると思うので、まあ、ドリブルすごい上手いですし、まあ、2人ぐらい剥がすこともできます、まあ、決定的な仕事してくれるので、まあ、即戦力で、年も、まあ、そこそこで、冬の移籍で、まあ、獲得するにはもう最適の選手なんじゃないかなと思っております、ということで僕が思う、チェルシーのウイング補強候補7人行っていきました、はい、でこれからですね田中くんが、まあ、僕はプレミアリーグも専門みたいな感じでもうプレミアリーグしか見てないんですけど、田中くん結構いろんな国の若い選手とか好きなので、そっちの方から何人か補強候補を挙げたいと思いますのでどうぞお願いします。はい、じゃあまず1人目いきます。はい、お願いします。もう1人目、若手のウィンガー、はい、といえばドルトムントのジェイドン・サンチョ。サンチョですね。サンチョ、サンチョは知ってる。サンチョはみんな知ってる。だけどサンチョはやっぱ、まあ、いろんなクラブから移籍噂出てて、うん、そうな、うん、プレミア行くんじゃないかなと思うけどね。うん、プレミア来そうな気はするけど、ね、うん、まあ、マインユーとかちょっと高そう、うん、そう、移籍金が高そう、そう、サンチョは高そう、うん、で若い選手ってやっぱ移籍金結構高くなる、高騰しがちだから、うん、そうな、うん、だからうまく今故障してる選手が多いから、うん、ローンとかでうまい感じで、あー、ローンもあるよね、レンタル移籍とかで、確かに、うん、若い選手で出場機会求めてる選手とか引っ張ってっていうのが一番理想的な感じがするかな、確かに、そう思う、あるある、うん、2人目はレバークーゼンのパウリーノっていう選手がいるんですよ、うん、あれ、バルサの、バルサのあのパウリーノ、バルサブラジルのパウリーノじゃなくてブラジルなんだけど、ブラジル人なんだけど、レバークーゼンでウィングしてるパウリーノっていう選手、レバークーゼンで7番つけてるのか、うん、で、年齢が今年20歳、もう若い、うん、若いで、2018年から入ってて、うん、5年契約が2023年までか、契約が、でもあと3年ぐらい契約があるから、うん、出場、まあ、結構試合に出てるイメージで得点とかも絡んでるし、まあ、仕事もできて足も速いしドリブルも上手いしみたいな、まあ、ザ・ウィンガーって感じの選手、今は若いし、まあ、今からどんどん伸びてくるんじゃないかなって言われてる選手、ブラジル人って全体的にみんなドリブルめちゃめちゃ上手いっていうのがあって、でもう一人、まあ、これもう今年移籍したばっかりだから、ウィリアンじゃなかったか、エベルトンっていう選手がいる、エベルトン、うん、ブラジルっぽい、ブラジルの、どこだっけ、グレミオか、グレミオから、ベンフィカに今年移籍したんだけど、マンチェスターシティのキーパーじゃなくて、うわ、違う、それはモラエスだね、こいつエベルトンソウザソアレス、あ、うん、エベルトンじゃなくてエベルトン、エベルトン、去年かな、コパアメリカあった時に、うん、
左エベルトン、うん、で中央がフィルミーノか、フィルミーノで右リシャルリソンみたいな、スリートップ、うん、ネイマール怪我して出れなかったから、あーネイマールの代わりに出るくらいの、ネイマールの代わりに出て、でスリートップでうまくフィルミーノが起点作りながらとかで攻撃形とか作って確か点数も取ってたし、でその時初めて見て去年こいつやべえなって、うん、結構足も速くてビルドアップっていうか守備も結構するし、うん、めっちゃいいなと思って、うんうん、まあ、エベルトンはだけど今年移籍したから、まあ獲得っていうのはちょっと難しいかもしれないけど、うん、めちゃめちゃいい選手だからちょっとチェックしてもらえたらなっていう感じの選手で、一番最後、うん、俺のゴリ押し若手選手、うん、今ローンでライプツィヒにいるんだけど、うん、ジャスティン・クライフォートっていう、知らねえっていう選手で、レスターのジャスティンしか知らねえ。でこいつオランダで、うん、バルサのレジェンドの息子なんだよね。クライフォートってあのクライフォート、クライフォートの息子、ポトリック・クライファートの息子が今年21歳で、もともとアヤックスにいて、アヤックスからローマに行って、うん、今年ライプツィヒにローン移籍って感じで行って、はいはいはい、まあ、ローマであんまり出場機会はなかったんだけど、うんうん、プレイ動画とか YouTube に上がってて、うん、それとかもチェックしたらもう分かるんだけど、うん、めっちゃドリブルうまい、そう、本当にうまい。オランダの選手も結構ウィングってうまい感じのイメージが俺はあって、誰がいるっけ、うん、カイトしか思えなかった。あ、カイトとかうまかったもんな。で、まあ、昔から結構さ、うん、うまい選手多分結構いい。あ、デパイもいるね、うん、デパイもウィングポジションするもん、うんうん、そいつ、クライファートはデパイありやな、うん、デパイもあり、デパイも思ったよ、うん、クライファートは、うん、本当に、いや、取ってほしいな。だけど今ローンで移籍してるからどうなるか分かんないけど、合いそうな気がするんだけどな、左で使えば結構いい感じ、合いそうな気がする。パスもめっちゃうまいし、うん、あ、パスうまい選手だ、うん、パスもうまくて、ガチでおすすめの選手、クライファート。ワンチャンマジクライファート取らんかなっていうちょっと期待はあるけど、お父さんがバルサにいたからバルサ行くんじゃねえかなっていうのもある、うん、確かに、うん、今後楽しみにちょっと選手見てもらえたら、いやいいな、面白い、助かります。田中の若手から、まあ僕が一番言いたいのはプリッチ早く帰ってこい、お前、そうですね、プリッチ、プリッチお前怪我しすぎや早く帰ってきてくれ。そうやな。ということでチェルシーの冬のウィンガー補強候補リストまとめてみました。今日はありがとうございました。ありがとうございました。この動画がもし良かったと思ってくださったらグッドボタン、あとチャンネル登録もよろしくお願いします。お願いします。それではバイバイ。ポイ。